高弘です。今回はですね、居酒屋定番メニューということでね、チーズ豆腐をね、作りたいと思います。まあ、最近居酒屋によくあるメニューですね、お通しなんかでもね、出してる店なんかありますけど、そのチーズ豆腐を今日は、作りたいと思います。特に難しいことはないんでね、簡単なんで。いや、まずね、材料から紹介したいと思います。はい、じゃあまずね、チーズ豆腐に使うチーズです。はい、こちら、クリームチーズ。もう、どこのスーパーなんかでも売ってるものですね。これが 100g 使います。はい、次にこちらが絹ごし豆腐です。よくね、スーパーなんかでこう、3パックまとめて売ってるやつあるじゃないですか。あれが大体ね、1パック 150g ぐらいのが多いんでね。今日はそれを使います。もう絹ごし豆腐が 150g です。そしてこちらがね、豆乳。これちょっと少し使います。これがね、50cc です。そしてこちら、粉ゼラチン。これ 3g です。まあ、あとはね、味付けに塩と砂糖をね、ちょっと入れますけど、これだけの材料でね、作れますんで。じゃあ早速ね、順番に材料の下ごしらえからしてね、作っていきたいんですけど、まずこの粉ゼラチンね、3g。これまずね、ちょっとお湯入れてね、ふやかしておきます。大さじ1杯ぐらいのお湯でいいです。はい、こんな感じで。はい、このまま置いておいてね、ゼラチンをふやかしておきます。はい、次にこの絹ごし豆腐をね、ちょっと水切りしたいんですけど、キッチンペーパーでくるんでね、まあ置いておけばいいんですけど、その方法だとね、ちょっと2時間以上かかってしまうのでね、もうそんな時間かけてられないのでね、今回早くできる方法でね、はい、まず、このリードペーパーに豆腐くるみます。はい、そしてね、600ワットの電子レンジで1分間加熱します。はい、1分間加熱しました。ちょっとあったかいですね。そしたらこれをね、こういうね、ザルとか網の上に乗せて、そしてこう上からね、重しをします。そしてさらにね、こう水を張ったボウルなんかこう上に置いて、そしてこのままね、20分から30分ぐらい水切りをしていきます。はい、じゃあ次にね、豆腐の水切りが終わったぐらいのタイミングで、次、このクリームチーズをね、レンジにかけたいと思います。まあ、常温で出しとっても柔らかくなるんですけどね、またそれも時間かかるので、これもやっぱり600ワットで1分間加熱して柔らかくします。はい、こちら1分加熱したものです。もうね、だいぶ柔らかくなってますんで。じゃあこれをね、こう、ボウルに移します。そしてこれをね、よーく練ってクリーミーな状態になるまで、ね、しっかり練っておきます。はい、こんな感じです。はい、そしたら次にね、ここにね、水切りした豆腐を入れていくんですけど、ここでね、豆腐を一度ね、裏ごししたいと思います。はい、まずこういったね、また別のボウル用意します。ここにね、こういうね、まあ裏ごし器あればいいんですけど、ちょっとないんで、こういう、ふるいですね。こういうのあったら用意してください。なければね、できるだけ目の細かいザルなんか用意してください。そしてここにね、水切りした豆腐を置きます。そしてこれを、こうしゃもじなんかでね、こういうふうに裏ごしして、こうすることでね、滑らかな食感になりますんで。目の粗いザルなんかでするときはね、この作業をね、まあ3、4回すればね、結構滑らかになりますんで。まあ、ただ別にちょっとザラッとしたね、豆腐の食感が残ってもいいという方はね、別にそんなにする必要はないと思います。これもう一度ね、裏ごしします。これやればやるほどね、滑らかになるんで、できればね、3回ぐらいやった方が、より滑らかになります。はい、そして裏ごししたものをチーズの入ったボウルの方に入れます。はい、そしてこれをね、またよーく混ぜておきます。はい、こんな感じです。はい、じゃあ次にね、豆乳の準備をしたいと思います。はい、じゃあ豆乳はね、鍋に入れて、中火の弱火ぐらいに火にかけます。そしてここにね、ふやかしておいたゼラチンを入れます。そしたらこのね、豆乳を沸騰させないように、混ぜながらね、ゼラチンを溶かしていきます。
もう一度ふやかしているので、ね、割とすぐに溶けると思います。もう溶けましたかね。早いですね。はい、ゼラチンがね溶けたぐらいで、ここに砂糖小さじ2杯、そして塩一つまみです。パラパラと、でこれもよーく混ぜて溶かします。はい、これで豆乳の準備は OK です。はい、じゃあ先ほどねチーズと豆腐を混ぜ合わせたボウルに、あのゼラチンを溶かした豆乳をね、まあ、2、3回に分けて入れて混ぜていきます。はい、これで完成です。 あとはこれをね冷蔵庫で冷やし固めるんですけど、まあ冷やし方はねもう自由です。なんか例えばココットなんかに流し込んで固めたりね、もうラップでくるんで丸くしたり、まあ、タッパに流し込んだりね、好きなように固めてください。今回ちょっとこういうねタッパ用意しました。ここにねラップを敷いて、そしてここに流し込みます。はい、あとはここを蓋をして冷蔵庫で、最低2時間は冷やしてください。まあ、こうやってタッパに入れる方がね、食べたい分だけこうスプーンですくってね器に持って食べれるんでね、まあ、こちらの方をおすすめしますけど、以上でチーズ豆腐の完成ですね。まあ、あとはね、まあ、デザートとして食べるなら蜂蜜かけたりメープルシロップとかジャムなんかも合いますし、お酒のつまみなんかとしてはね、めんつゆにねわさびとかおろし生姜なんか添えてね食べたら美味しいです。まあ冷ややっこと同じような食べ方ですね。ちょっとチーズの風味をするコクのある冷ややっこという感じになります。あと今日のね材料の分量なんですけど、あくまで目安なんでね、ちょっとチーズの味を濃くしたいという方はね、多めにチーズをね多めに入れていただいていいですし、ちょっととろっとした感じにしたいという方はね、豆乳の量をもうちょっと増やしたり、あと豆乳の代わりにね牛乳なんか入れるとね、ちょっと豆腐の味がまろやかになって、ちょっとさっぱりしたようなチーズ豆腐になりますんで、まあその辺はね、いろいろ試してみていただければいいと思います。ポイントは、特に難しいところないですけど、滑らかな口当たりにしたいのであればね、裏ごしを何回か繰り返していただければね、滑らかな食感になりますんで。以上が定番居酒屋メニュー、チーズ豆腐の作り方でした。